大体一緒なんですよ。一緒なんです雑魚人と何ついてきて、逆にねこの2010年より前のやつと後とかで境目があったりとか、なんかこれ後やもんね。後やからお掃除のダクトなんていうのもあるでしょ。これ太いんですよね。外に換気、それでゴミをここから出しおるんですけど、今もダストボックスだけになってしまってるんですね。要するにゴミがここでたまる。外して出さなあかんね。それはありますけど、こういうところで詰まる可能性ってあるじゃないですか。ゴミ外に出して。逆にこのタイプやったら。それとここの穴もちょっとちっちゃめやったら加工してもらうか、そういうことでお金かかることもあるんですけど、そういう意味ではそういうところだ、僕らはこれを下ろしてなんかするって、これはこの辺でつなげてるからそんなにあれじゃないんですけど、バラしてからのこういうのがついてるついてへんってなるとそういうところの作業が増える。これってこっち悪くなくてあそこ悪いだけどあそこだけ買うとかそんなんできないんですか。顔と胴体と考えるんですよ。もうセットになってる。一体ですね。受付みたいな感じです。リクエストを受けて外が作業して作業場みたいなもので、肝心な部品っていうのは外にやってて、細かいそういうねフィルターの掃除だなんだ、あと指示受けるとか風の向きがとかっていう扇風機的なものがここについてるって、そういうことなんですよ。こっちの方が高くて外にあるから向こうの方はなんか回してるだけは思ってるけど、逆で向こうがええもんでこっちは安いというか、簡単な機能だけしかないねこっち。ややこしいです。基盤がややこしいなここについとって構造的な向こう簡単なんですけど、同じ型のやつの室外機と室内機やったら室外機の方が高いです。外にあるもんね。重要な部品がもうさっき言った切り替えのとこもそうだし、まず心臓が入ってるでしょ。で外回りのこんな配管こういうふうに取ってるとか、あれだけでも高いから。でもよう7年頑張ったもんねこれ。そんなもんやな。もうちょっとね、そうか。暖房も結構